駅近くにアーケード商店街があると知り、栗浜へ。駅前通りを抜けると、そこには元気だった昭和があった。香ばしいお茶の香り、ラーメン店。初めてなのに、どこか愛おしく懐かしい。幼き日の思い出がよみがえり、そっと胸に染み渡る。これこそ商店街巡りの醍醐味。